たよ、ゴンジロー。ちょっと、濃いよね、買いに行ってこようと。なんか外にもあるね。本当でどっかないかっていうことで、いくつか教えてもらったので、早速行ってきます。でか。1メーターぐらいありそうですね。足つかないぐらいの深さだこれ。ちなみにこの広い池にいる子たちはもうさっきの個体群から売れてコンテスト向けに、まあ、仕上げを待ってるような鯉らしいんですけど、まあ、結構グレードの高い鯉だというのはその通りらしい。綺麗な鯉がいっぱい泳いでますね。ものすごい広いですね。多分どのぐらいだろう、3メーター四方ぐらいあるのかな。こっちが中の子なんですが、正直値段は全然違うんですが、違いがあまりわからない。バラなんだろうな、きっと、ね、赤のつながり具合とかで変わってるんだと思うんですけど、改めて見てみると多分ね、柄のつながり具合というか体型も違うんですけど、高い方はね、赤の柄がこうつながり方が綺麗というか、その辺で多分結構変わってくるんじゃないかなっていう。血統がなんか極端に違うっていうわけじゃないらしいので、ちっちゃい時から大きくなるにつれての違いとかもあると思うんだけど、改めて見比べてみると今ちょっと素人ながら数分で感じた違い。ちなみに金魚も結構いますね。オーダーしたんですけど、自分がオーダーした子がどの子かはまだ分かりません。水槽が180センチで奥行き100センチぐらいで、外で飼ってるんですけど、大きさ的にはどのぐらいマックスぐらいになりますか？飼い方によるって60センチぐらいまでになる。管理の仕方によって水槽だとこういう柄の方がいいとかってありますか？ないです。通常ある程度模様のいい、多少の値段の高い子に関してはほぼ上から見ていただけるというのが、全て上からの鯉の模様を見て選別してきて、で、まあ、相手から言ったら鯉を水槽で見たいっていうのは、水槽で見るようなタイプの種類って言って、お腹の方まで模様があるタイプっていうと、どういった種類で、紅白なんかって言ったら割と背中に模様をして、そのお腹の側線っていうところに鯉を見る。あんまり下がると腰が痛い、気に入らない方とか。逆に言うとちょっともったいないところはあるとか、紅白水槽だと。まあまあ、でも基本的には飼う方の好みだと、全部やらなきゃダメだって言ってないし、その分ちょっと見せていただきたいんですけど、尻尾の脇に色を持ってるとかっていうと、上からだと目に止まらないから、なので水槽で飼うと上から見るように目立ってるんで、そこで効果が出る。全然中の子たちと値段違うじゃないですか。どの辺が違うの？そこら辺だと、絶対買いレベルだと、はい、優勝の率が高い。で、向こうの宮崎と、もう、勝ってないらしい。もう、勝ってて全然模様変わっちゃうみたいなことはあんまりないんですか？模様が変わると、ほとんど今度価値観がなくなるっていう、絶対変わらないとは言わない。終わりとなると赤白の鯉って真っ白と白の半分の色がなくなって、簡単にこの手の強い鯉だと白いところがこうやって切れ込みって言うんですけど、こういう切れ込みがあるところが全部こういう風になって白い色をしてきて、こういう鯉が繋がっちゃうっていうタイプの鯉で、あれね、育ててみます。お持ちになりますか？はい。これは去年の今頃の7月生まれぐらいのところで、ちょうど丸1歳。丸1歳、はい。今餌って音になってるんですけど、餌
考えたとか、わからないとかって時は、どういうのを考えれば、どういうふうにおいしいのをやってるからとか、たくさんなのであるっていうのは、そのお店の人たちの商品を作るっていうやり方を考える話をしてるんですけど、うちはお店では、まあ、シーケ、色合いの、状態とかっていう、そのバランスと見られて、大きくストップしたいんであれば、量を多く食べる環境を作ってあげて食べますが、もっと普通の脂肪とか、タンパクとかっていう量を持っていれば、もう大きくなりますし、これも一番やる使ってるようになっていくと、そんなにカロリーを使う量を大きく使ってます。1歳って聞いてちょっと驚いてるんですけど、なんか大きくなるスピード感というか、普通はどのぐらいのものなんですか？これはね、365っていうのは、餌をどのぐらい食わせたらいいかっていう、まあ、食わせることは言えないんですけど、秋に11月1歳とかで、9月1歳まで餌を止めて、3月から始まるとかっていうと、11月から2月1歳までの3ヶ月って、餌も食べないですから、成長の時は、これを分けてやってることだと、なるべく短期間で大きくして、3歳が70センチぐらいにしたいとかっていう対策をする人は、理を知らない対策を取りながら、温度を上げて、この餌を、量を多く食べる環境を作ってあげて、これを大きくしたいであれば、本的なことは、広いところで数を少なくゆったり買って、ストレスを使えないって言われたのが一番なんですけど、だからその環境環境であれば、そういう、あれから3日ぐらい経ちましたね。導入完了して泳いでおります。70センチぐらいの鯉を買いたいとか言ってたんですけど、結局買ってきたのは20センチぐらいの鯉ということで、まあね、ちゃんと話を聞いた結果、当たり前なんですけど、70センチクラスはね、この水槽だとちょっと窮屈かなということで、あとはね、自分も鯉何匹か今まで育ててるんで分かるんですけど、小さい時から育てる楽しさもやっぱあるよということで、いい池から選んできました。ちょっと近く寄りますか。今はね、餌もあげてる時期なんで、近くに寄るとみんな寄ってきちゃいますけど、こんな感じでわちゃわちゃしてますね。なんとなくその鯉の高いは、高い安いみたいなのがね、分かったような気がしてきましたけど、まだまだ全然、あの後いろいろ眺めてたりもしたんですけど、なんかカタログみたいのをもらってね、こんな値段帯のがいますよみたいなのがねあったんですけど、まあ鯉は本当に世界で一番高い観賞魚なんで、もうピン切りですから。本当に鯉はね、奥行くから、ね、結構ね体型が好きですね。肉付きがいいというか、太めな感じの、まあこっから大きくなるスピードも速いので、まあでも1歳って言ってたんでね、1歳でこのぐらいなんだっていうちょっとびっくりもありましたけど、まだね他の金魚と比べても金魚よりちっちゃかったりするんで、町の金魚はでかい子多いですけど、まあ、それでも明らかにまだ全然ちっちゃいよって感じなので、20センチぐらいですね。今日はちょっと日の当たり加減でブラックガリバーがよく見えるんじゃないかな。すごい対抗なの分かります？ちょっとこっち来てくれないかな。あ、餌あげるか。そう、餌もね買ったんですよ。サキヒカリ、まあサキヒカリ別に今までも使ってたんですけど、餌あげますか。今回はね、珍しく浮上性の餌を買いました。まあとりあえずサジ1杯分ぐらいかな。見えるかな、ブラックガリバーどこ行った。あれ開いていくと、ほら、こういうの食べてくれて、ね、はい、すごいでしょ、ね、こ, こ, こんな感じで新しい鯉が加わりました。室内で飼ってると色が褪せてくるっていうのは金魚と全く同じらしいですね。赤くなる原理も金魚と同じだし、色揚げの餌によってこう蓄積された要素が花開いていくような感じらしいので、見てもらうと分かる。まあこの子まだ全然お迎えしすぐですけど、和菌とか真っ赤っかなの分かりますかね。ずっと太陽光を浴びてるんで色褪せがないというか、とても綺麗な色をしてますよ。やっぱ錦鯉も室内で飼ってるとどうしても色がね褪せてきちゃうっていうのはあるみたいですね。それはもう仕方ない部分だったと思うんですけど、いやーでも初めてああいう感じの専門的な錦鯉のところに行ったのかな。あれだけいっぱいいて、なんか品評会に出すような子たちも 見れたんですけど、やっぱね、鯉は
鯉にも魅力があるんだなと改めて思いましたね。金魚とはまた違う魅力というか、まあ、実際金魚はね品評会クラスの魚が来るところに一応行ったことはあるんですけど、まあもちろん金魚もね普段見慣れてる魚たちとは別物ではあるんですけど、鯉はでかいんで1メーターぐらいのやつがいるんで、そういうの見ちゃうと迫力がすごいですね。まだこの子は全然新米ですけど、この中にねジャンボオランダいなくなってるじゃないですか。実はですね鯉のせいかちょっとまだ分かんなかったんですけど、まあ、この子入れてとりあえず3日ぐらい様子見てたんですけど、ヒレがね結構バサバサになっちゃって、多分つつかれちゃってバサバサにされちゃったんですよね他の魚に。で今ちょっと別の容器をピンジで用意して、後でちょっとお見せするんですけど、前にもいたんですよ、もう2匹鯉いたんですけど、まあ、その子たちはちょっと手放しちゃったんですけど、その子たちの時にもちょっと似たような現象が起きてですね、他の魚をつつき回してしまうということがあって、まあ、この帰国漁はねやらないんですよね。あとこのブラックコメットもやらないんですけど、たまにねそういうことが発生するみたいで、やっぱちょっとねヒレがヒラヒラしてるのがあれだったのかもしれないんですけど、まあ、それがちょっとね今別の容器を用意してます。ちょっと見せますね。はい、ジャンボオランダ用の飼育スペースです。まあ、こんな感じでちょっと水をねつなげて新しい飼育スペースを作ったんですよ。はい、まあ、結構広々してると思う。まあ数匹なんでねこのぐらいあれば十分かなということでね、まあ、水も100リッターぐらい入るのかな。まあでも水はねつながってるんで、まあリットル数で言ったらつながってるということを考えるとそれも神で全然水量は多いんで、このろ過装の部分からこっち側で、まあ、一回フィルターを通してね、これはサブフィルターなんでこれ自体にはモーター入ってないんですけど、スイッチフィルターで組み上げてこっちから戻して、でそこから戻っていくっていう感じですね。まあ、ちょっとヒレをバサバサにされてかわいそうな感じになっちゃうよりはね、隔離スペースで過ごしてくれた方が幸せかなということで、まあ、ちょっと横見はできなくなっちゃったんですけど、ヒレがボロボロになるよりは全然マシなので、ね、元気してますという感じで、どんな感じでねバカ広いわけじゃないんですけど、まあそんなに狭くもないところに数匹、まあ、ジャンボオランダだけを移したって感じなんで、まあ、ちゃんとあれでも飼ってあげられるかな。もうちょっとね大きいタライを探すかもしれないんですけど、水もつなげて、まあ、水量も結果的に拡張できたんで、まあまあいいかなと。で今のところはジャンボオランダ以外は特に何もなくって感じ。あ、そうそう、で和金を真っ白になったっていうのちょっと生放送で話したんですけど、あんな感じです。もうほとんど顔の下とかヒレの下の方にしか白が残ってないっていう、なんかメカニズム知ってる人がいたら教えてください。なんか生放送では寿命が近くなるとみたいな話もあったんですけど、そうじゃないことを祈りながら、これどこ行った、あ、いたこれ、いやすごいね、よかった。ゴンジロさんの話をすると、とんでも教えてくれて、とてもいい店長さんでしたね。本当にね餌のこともいっぱい教えてもらったんで、金魚との共通点とかね、まあ、そんな話もね教えてもらったりしましたけど、まあ、鯉はね金魚みたいに浮いちゃったりとかそういうのはやっぱなりにくいみたいで、普通に飼っていく分には育成用の餌をしっかりあげてあげて育ててあげればいいよっていう話だったんで、今の僕の水槽のサイズを伝えたら、まあ、60センチぐらいまでにはなるんじゃないかっていう話だったんで、60センチぐらいまでにするためにはそんなに根営業が多くなく、で餌も、まあ、できれば複数回、まあ、1日に何回もフードタイマーとかできれば使った方がいいみたいな話もあったんで、もしかするとちょっと今後そこは導入を視野に入れながらって感じですかね。まあ、帰国漁がねうち45ぐらいだと思うんで、多分もう15センチ大きくなる可能性はゼロではないかなと思っているんですけど、まだちょっとなんとも言えないところですね。この子はどのぐらいになるかっていうのも含めて楽しみたいなと。まあ、本当に早く大きくしたい人はもう冬も加温して餌をあげるみたいなことをするし、だから搭載でも全然40センチの子もいるっていう話はあって、まあ、この子は20センチぐらい、本当に丸1歳2歳ぐらいになるのかな。まあ、鯉はねやっぱりいろんな情報が的確にあるというか、深いから何百万とかがいる世界だから、なんかそういう治療法みたいなのも的確に情報があるというか、そういう意味では飼いやすさはあるかもしれない。盆栽飼育、まあ、締め飼いっていう飼い方もできるし、種類によっては金魚も一緒に飼えるしとかね、楽しいかもしれないですね。まあでも鯉はやっぱり屋外かなって思ってしまう、どうしても屋外というか、まあ広々したところ、まあやっぱこの水槽でも全然ちっちゃいんだけど、本来的にはねもっとこうだだっ広い、まあできれば池で飼うのがやっぱ鯉だなとは思うんですけど、綺麗よね、泳ぐ宝石と言われるだけはある。まあ、ということで今回はゴンジロさんにお邪魔をして久々にね鯉を買いました。買うのはもう3年ぶりぐらいか、帰国漁はもう4年ぐらい経ってるからね。このお迎えしてきた子ぐらいだったんですよね。幅20の水槽に普通に入ってたんで、この子多分20ちょいあるんで入らないから、まあ、今の子よりちっちゃい状態で
4年前に持ってきて今45センチなんで、まあ、ちょっと多分あの成長スピード的には遅いんだと思います。遅いというか、まあ、指名買い、いわゆる指名買い期間が長かったんで、なので、まあ、この子はこの水槽でも指名買いにはなるんだと思うんですけど、でも60は目指せるのかなと思ってちょっと頑張っていこうかなと。鯉の60センチはすごいんでね、幅がすごいから、なんかそんなに鯉をちゃんと、まあ、今までその買った鯉に比べると高いですけど、何十万とかしないんですけど、帰国料が確か1500円ぐらい、あとは700円の鯉とかそういうのを買ったことしかなかったんですけど、別になんかその安いからダメとかじゃない、まあ、基本的に柄で決まる話らしいんで、その血統とかよりも柄で決まるらしいんで、柄自体のさ良し悪しっていう意味で言ったら人間の見た目でしかないから、700円の鯉も何十万の鯉も、まあ、結論言っちゃえば同じ魚ではあるんですけど、なんかちゃんとこうその値段の幅の奥ゆかしさを知ることなく鯉をただただこの数年間飼ってただけだったんで、まあ、そういう決まり方とかさ、いろんな鯉を見てみるっていうのをそんなに意識することがなかったんで、改めて見るとちょっと楽しい感じでしたね。大正3色と昭和3色の違いも分からなかったんで、なんで3色の同じ3色なのになんか昭和と大正あるんだみたいなねとか思ってたぐらいだったんで、まあ、ちょっとだけこう深くなったなと。この状態でこうなんかバーンとでっかくこうこのぐらいの感じになってくれるといいかなと。そういうことでだいぶ喋ってしまいましたが、まあ、ちょっと久しぶりにねお店に行ってお迎えしたんで、まあ、夏はね鯉、金魚、まあ、金魚の季節かな。鯉はね、まあ、本当に言うと金魚の季節っていうのも変なんですけど、まあ、やっぱ夏といえばアクアリウムに思いを馳せてみるのもよかろうということでね、錦鯉なんかはねホームセンターとか行けば、僕もだから前に700円ぐらいの鯉買って育ててましたけど、そのぐらいのサイズでも楽しいので、鯉はね締め買いも一つの管理方法ではあるので、皆さんも触れてみてはいかがでしょうかという。今日はこの辺でご視聴いただきありがとうございました。他の動画でぜひお会いしましょう。それでは。